かうところ常に岸敵を粉砕して上昇の武勲に輝く我が南市軍鉄牛部隊の将兵は、引きいよいよ王政を極め、敵陣を睨んで余裕しゃくしゃく実戦にも比すべき猛訓練を重ねつつあります。命令一過行動を開始した鋼鉄部隊は、猛進また猛進、阻む者はこれを撃ち、遮る者はこれを払い、全員一燃えて怒涛のごとく敵陣に迫ります。空陸一体見事なるこの協力こそ、無敵行軍の成果にして進行作戦の真髄というべく、かくて旧敵粉砕の日に備えています。